トクラス決勝ヒート隊列が立ち上がってまいりまして、レッドシグナルはブラックカートレーススタート。小田山と後ろを振り返りながらもホールショットを1コーナー通っていく。前田達也はここはポジション1つ下げまして、代わってイン側スタートのソル TV が2番手に浮上。ソル TV が目の前の小田山と追いかけるか、前田達也が先に動くか。そしてその後ろにはこれもイン側スタート、橋口が前田達也の後ろにつけている。そしてワルミッキー、若浜、慎之介と続きます。先頭変わらず小田山と、それを追いかけるソル TV。 カデットの時からこの2人同じレースを走ってまいりました。ソル TV としては小田山とに対しましてはなかなか苦しい思いがあるんじゃないでしょうか。なかなか勝つことができなかった小田山とが目の前にいる。この KT エキスパートクラスでソル TV ちょっと失速、1コーナーから2コーナーの間、なんか今日これ2回目ですね。他のドライバーでも同じことがありました。これでソル TV が下がります。さっき小田山とがまさにそうだったかな。さあこれでソル TV が一気に4番手まで下がりました。これで楽になったのは小田山と、後ろが大きく離れました。そしてソル TV がポジションを取り戻そうと6コーナー、橋口に対しまして仕掛けまして、3番手に上がってくる。2番手前田達也、そして先頭は大きく離れた小田山と、まだレースは残り12周。小田山とレースファステスト47秒フラッと速い。今ですね、前田達也、2番手の前田達也が47秒980がベストラップなので、まだ1周2周というところではありますけれども、ほぼ1秒ですよ。ほぼ1秒速いタイムで走っている。他がバトルをしているというところはあるにせよですよ。さあ小田山とが速い。そして2番手前田達也、3番手橋口に対しまして再びソル TV。 6コーナー仕掛けまして再び3番手に上がります。前田達也は比較的バトルからは離れておりますので、先頭小田山と追えるとした前田達也なんですが、いやー小田山とが凄まじく速い。これは届かない。前田達也も今自己ベスト更新しましたけれども47秒513、一方小田山と46秒8です。コンマ7秒ほど速いタイムで今小田山とが走っておりますので、残りまだ11周あるんですが、このタイムを見ますと小田山とが負ける気がしません。さあこれは連覇となりそうだ小田山と。さあそしてソル TV が動く。6コーナーソル TV が前田達也に対しまして飛び込んで、これで前に出てまいりまして、ソル TV が2番手。さあ今度はソル TV が小田山と追いかける形となりますが、どこまでタイムが上がっていくか。レース残り10ラップ、2番手争いの面々はこれで先頭を諦めるのか、それとも先頭を追いかけるのか。ここでバトルを始めるかどうかでそれが大きく変わってまいります。ただもういずれにしてもすでに3秒ですね。3秒間が空いてしまっております。さすがにここの3秒潰していくのはレース残り10周厳しいでしょう。さあ先頭小田山と今ベストラップ46秒859、それに対しましてソル TV が大きくタイムを上げてまいりました。先ほどの週で47秒フラット、この週で46秒8、小田山とにタイムを近づけていきます。それでも一歩先を行く小田山と、そしてすでに3秒以上のマージンを築いている小田山と、残り9周、もうこれはこのまま逃げ切るでしょう小田山と。さあそして2番手バトル、今2番ソル TV は前を追うよっていうサインをね、今バックストレートでしていきました。ただね、ちょっと3秒開いてますからね、さすがにここから追っていくのは厳しいんじゃないでしょうか。さあそうと言っている間に3番手が入れ替わりやりましたが、今それを前田達也戻していきまして、橋口からず4番手、そして丸道5番手、若浜慎之介6番手です。若浜慎之介がベスト47秒5、
が46秒6ということを考えますと、ほぼコンマ9秒ね手差がありますので、さすがにちょっと今日は厳しい若浜慎之介。もう昨日の練習から厳しかった。エンジン変えまして随分タイム上がってきたものの今一つといったところ。レースは残り8ラップ。さあ先頭大和はもうさすがに逃げ切りでしょう。あとは2番手ソル TV に対しまして前田達也、橋口がどの辺りで動いていくか。いやでもこの前田達也も東京 SS クラスを卒業してスーパー SS クラス NTC カップとして参戦するようになりまして、時期が長かったですね。ほぼ1年ぐらいじゃないでしょうか。もうなかなか這い上がってくることができなかった、その前田達也がこの速さです。さあその前田達也今3番手、2番手ソル TV に対しまして離れずについていきますが、これはでも逆に飛び込むこともできないといった形でしょうか。それより4番手後ろの橋口が迫ってくる。前田達也3番手表彰台を守りきることができるか。レースは残り6ラップ。2番手争いもまだ変わりません。3番手前田達也に対しまして橋口そろそろ動いていくか。動いた。3コーナー、これで橋口が前田達也の前に出ました。これで3番手橋口、4番手が前田です。2番手変わらずソル TV、 4番手にはワルメッキ、失礼しました、これ5番手ですね。5番手ワルメッキ、6番手が若浜慎之介です。先頭小田山と戻ってまいりまして、レースは残り5ラップです。表彰台第3位、第3戦第2戦も表彰台第3位でした。この KT エキスパートクラス、そろそろこの KT エキスパートクラスでも優勝が欲しいソル TV。 ソル TV は毎回ダブルエントリートリプルエントリーで参戦しておりますので、それこそダブル優勝トリプル優勝も目じゃないというところでもありますが、なかなかねこの KT エキスパートクラスが勝てないという展開が続いております。ここに立ちはだかっているのはそうです、小田山と、その他にもね今年は新たな優勝ドライバーが巻いたりもしました。菅原ココアが、第2戦第3戦と優勝を果たしております。そして開幕戦小田山と第4戦を小田山とが優勝ということになっておりますので、この第5戦このまま小田山とが優勝を取れば今年のチャンピオンは小田山とでもう確定ということになるのではないでしょうか。そうですね、ただ最終戦がありますので、菅原ココアは最終戦出てくるとまたわからないということにはなるかもしれない。でもそうか、菅原ココア第4戦が出ていないので、そうですね、ポイント的にはもうおそらく小田山と優勝チャンピオン確定ということなんじゃないでしょうか。さあそんな中ホームストレート上で前田達也が仕掛けていこうと体を伏せていきましたが、橋口に対しまして前に出ることができない前田達也。さあその前田達也は現在4番手、目の前には橋口。 KT エキスパートクラス、いやちょっとこういうのもあれですけれども、前3台に若いドライバーが集まりました。それに対してなんとか食らいついていく前田達也。ワルミッキーはもうちょっと体力的に厳しくなってきたか。若浜慎之介は昨日からの流れが払拭できない。 KT エキスパートクラスの決勝ヒート、レースは残り2ラップ。動いて橋口のイン側1コーナー飛び込む。今度こそ3番手入れ替わるか。さあこの KT エキスパートクラス、今日の表彰台に立ってくるのはどちらになるか、橋口か前田か。4コーナー前田が飛び込んで、もちろん橋口はクロスを狙っていく。
丸美希、6番手若浜慎之介と